皆様いかがお過ごしでございましょうか。南風チャンネルでございます。今日はですね、1年ぶりですね、なでしこ山荘ね、皆さんで集まりますということで、丸山公園に来ております。まあね、こう桜の名所でね、いつもはこれぐらいに桜が咲いているんですけど、まあ温暖化の影響でしょうかね、もうすっかり散ってしまってて、でまあその分ね、まあ人手が少なくて、まあのんびりできていいかなというような感じです。まああと20分ぐらいね、集合時間まであるので、まあじわじわ増えていって、多分10人ぐらいでまたうろちょろできるんじゃないかなというふうに楽しみにしております。こんな感じで集まっていただきました。現状で10人ぐらいかな。でもうあと1人2人増えるかもしんないなというところなんですけど、まあ今日はね、天気も悪くはなく、おそらくじわじわ気温が上がってきて、暑くもなく寒くもなく、楽しいピクニックができるんじゃないかなというふうに思います。皆さんおはようございます。今日は、2、4、ムーヤーと11名ですね。私と下僕がもう一人いますので、今日13名でなかなか楽しいひとときになると思います。じゃあ今からですね、フーズバラエティ杉原さんに行きますんで、場所知ってる人います？うん。OK。であれば、私がちょっといろいろ、細々と案内しますので、なるだけ、歩行者の方に、邪魔にならないように、お気をつけいただいて、楽しく、ね、行きましょう。じゃあ、スタートします。よろしくお願いします。ですね、札幌ではね、有名というか、全国的にもね、有名な、とこだそうです。フーズバラエティ杉原さん、かなりこだわりの野菜とか、食品とか、僕も何回も来てますけども、もう札幌じゃちょっと拝めないような、日本全国各つつ裏裏から集められた、イケてる食品、食材、お菓子が、満載の超楽しいお店でございます。もうやがて100年ぐらい経ってらっしゃるそうですけど、これからもどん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 、広がっていくんじゃないかなというふうに思ってます。でこんな感じで、ね、なんかね、これがうち出身の自転車が多いというのを見ると本当に嬉しいなと思います。皆さんお楽しみいただけましたか？また来たいなと思う人、 OK です。じゃあこっちも聞いてみよう。皆さんお楽しみいただけましたか？また来たいなと思う人、OK です。ちょっと人数が多いのと、そこそこ街中なので分散して、行くことになりました。皆さんご協力いただけておりまして、道が分かる人が案内してくださると、まあ、この辺がなでしこ山荘の素敵なところで、頑張ります。無事に桜の名所に到着しました。もうね、市内の方ほとんど散ってましたけども、ここだけちゃんとまだ残ってくれててね、皆さんの日頃の行いの素晴らしさを痛感するなというふうに思いますね。でここでピクニックをするか、そこの上まで行くかね、ちょっと皆さんのご意見を聞きながら行きたいと思います。私ここで冬はスキーを楽しんでおるんですけども、夏は桜も楽しめるっていう、ほんと素晴らしいね、ほんとここまで残ってくれているとは思いません。なんだこの桜のトンネルをね、越えて上に行きたいと思います。山頂で飯を食いましょうみたいな話をしとったんですけど、私が下の方に水を忘れてきたことに気がつきまして、じゃあ下で行きましょうかという話になりました。優しい皆さんで本当に良かったです。ここで元はスキー場だったっていう、まあ今はちょっと残念ながら使われていないんですけども、ちゃんとした斜面になっててね、もう今札幌市の緑地として、市民の憩いの場となっております。でやっぱね、山がねここにいくつかありますけども、まああっちのが丸山ですね。だからやっぱこの辺がこう札幌の昔のね、なんていうんですか、まあ今でいうとルスリゾートみたいなところで100年ぐらい前までは使われていたそうです。で下の方に見えますかね、今、
札幌のジャンプ少年団がサマージャンプの練習をしていて、結構豪快に宙を舞っておるところです。すいません、日付は今日バッチリでしたね。え？いや本当ですね。うん。